国寺商店街の皆さん、おはようございます。また、高山で観光の皆さん、おはようございます。国立源頭でございます。今日はこの場をお借りしまして、国立源頭が凱旋活動をさせていただいております。どうぞよろしくお願い申し上げます。今日は日韓合意はありえないというお話をさせていただきたいと思います。皆さん、新聞やテレビでご存知のように、昨年の年末、自民党といいますか、安倍政権と韓国のパク・クネ政権が日韓合意をしたというニュースが流れました。私たちはその日韓合意がありえないことだという主張をしております。安倍首相はこんなことをお話しされております。子や孫に謝罪し続ける宿命を背負わせるわけにはいかない、このようなことを言われて日韓合意がなされております。しかし私たちが考えます。日韓合意によってかえって争いや謝罪の種を作ったと考えているのでございます。ですから結局国立源頭のように事実関係や国際的な正義に基づかず慰安婦問題を解決しようとしても、それは解決しようのないことだと思うわけでございます。歴史問題については一貫して正論を訴えている私たち国立源頭にぜひお託しくださいますようお願いしたいと思う次第でございます。つまり左翼や非をした自民党には期待できないということでございます。それでは日韓合意で何が起こっているのか、皆さんに4つの問題点を提起してまいりたいと思います。まず日韓合意で1つの問題点、これは事実無根である慰安婦の強制連行をあたかも日本政府が認めたかのような声明を出した、これが一つあるかと思うわけでございます。これは韓国に配慮した、その配慮が行き過ぎて歴史的事実を曲げてしまっている、このことが実は大問題なんです。BBC 放送、あるいはウォール・ストリート・ジャーナル、ニューヨーク・タイムズ、イギリスのザ・サン、CNN、これらの放送局で何と報道されたか。日本の報道各局はこのようなことまで報道していないと思います。しかし私たちは世界中に国立源頭の母体である幸福の科学の支部がございます。ですからつぶさに世界中でどのような報道がされたか耳に入ってきてます。しかも報道として現実になされているんです。なんと報道されたか、日本政府がついに韓国の少女たち、痛いけな少女たち20万人を性奴隷にして、そして強制連行したことを正式に日本政府が認め謝ったというような報道がされたんです。皆さん、日本人の先祖祖先が悪いことをしたと失礼いたしました。
身のある一時期のことではあると政府は言うかも分かりません。しかし日本の同じ血が流れた民族がこのような恐ろしい悲惨なことをするはずがないということはもうはっきり分かっていることでございます。朝日新聞も吉田証言を誤って採用して間違った報道を広めてしまったということは謝罪をしております。どうして保守派と言われる首相がこのような間違った声明を出してしまったのか、本当に残念でなりません。つまり幸福月党は今後考えるわけでございます。誰でも分かるはっきりとした言葉で、誤解の招くことのない言葉で河野談話を否定し、そして強制連行はなかったという言葉を発し、軍の関与というものは強制連行というものではなく衛生面について一部関与していた、人道的な面で関与したことはあっても何も20万人もの少女をかどわかしそのようなことをした事実はないとはっきり言わなければいけないんです。国際的な正義に基づいた事実を言わなければいけないんです。自民党には事実関係や国際的正義に基づいたその声明を出す度量がないと言わざるを得ない。なぜ世界中の報道機関でこのような日本が貶められるような報道をされ、政府は黙っているんでしょうか。本当に悔しくて仕方ありません。しかも海外メディアの間違った報道の次、第3点目で問題でございますが、慰安婦問題は1965年の日韓請求権協定で完全に解決した問題でございます。なぜ日本の血税10億円をその解決した問題に韓国政府に払わなければいけないのか、これも誤った判断でございます。第4点目の問題、実はこの日韓合意がなされてから後、台湾も中国も慰安婦問題で私たちにも保障するべきだという声が上がっております。安倍首相は子や孫に謝罪し続ける宿命を背負わせるわけにはいかないとおっしゃいましたが、まさに逆のことをやってしまった。このことが一番の問題ではないでしょうか。今日は足前にお話しさせていただきましたが、お手持ちのお配りしております資料にありますように、日韓合意はありえないということをお話しさせていただきます。どうか歴史問題には一貫して正論を訴え続ける私たち幸福実現党にお託しくださいますことをお願いしまして、今日の凱旋活動を終わりたいと思います。この夏参議院選挙が行われる予定となっております。このお配りの資料、
写真がありますように、釈陽子という女性同士が立候補する予定です。国防女子と言われております。日本の皆様、国民の皆様を愛しているから黙っていられない、正論を言わずに言われない、このキャッチフレーズのもと戦ってまいります。どうかなお一層のご支援を賜りますことをお願いいたしまして、今日の凱旋活動を終わりたいと思います。ご清聴ありがとうございました。失礼いたします。